在の関越道外環圏央道情報をお知らせします。はじめに関越道上り線の情報です。工事のため赤城インターの先で第一走行車線が規制されています。次に坂津西スマートインター付近を先頭に2キロほど、また練馬インターを先頭に1キロほどそれぞれ渋滞しています。引き続き外環内回りの情報です。川口ジャンクションを先頭に草加インターまで2キロほど交通集中により渋滞しています。続いて外回りの情報です。和光北インターを先頭に2キロほど、また草加インターを先頭に3キロほどそれぞれ渋滞しています。引き続き圏央道内回りの情報です。入間インターを先頭に圏央鶴ヶ島インターの先まで7キロほど交通集中により渋滞しています。続いて新規開通のお知らせです。3月28日13時関越道下り線よりスマートインターが開通いたします。なお開通前によりパーキングエリア内でお待ちいただくことはできません。他の情報をお聞きになりたい方はサービスコードとシャープを、サービスコードを確認したい方は9シャープを、信号音の後に押してください。